出発は3日にして帰りは24日にしましょう。ちょうど3週間です。いいですね。10月はちょうど秋です。お母さんは秋が好きですか？ええ、季節の中で秋が一番好きです。秋はどんな季節ですか？美味しいものがたくさんあって景色が綺麗ですよ。でもちょっと寒いですね。出発は3日にして帰りは24日にしましょう。ちょうど3週間です。いいですね。10月はちょうど秋です。お母さんは秋が好きですか？ええ、季節の中で秋が一番好きです。秋はどんな季節ですか？美味しいものがたくさんあって景色が綺麗ですよ。でもちょっと寒いですね。